セレクションでね、全力でプレーして、あ、受かんなかったっていうのは、やっぱり多いパターンだと思う。チャオ、元プロサッカー選手の宮崎です。目立つ。今日はセレクションのね、最終試験で、何をすべきかなっていうのを、話したいと思います。やることワンポイントですよ。もう目立つ。ね、じゃあ今日はその目立ち方っていうかね、どうすればいいのかな、ハウトゥーね、そこはね、じゃあそういうのもね、僕の実体験から、まあみんなにやってていきたいと思います。最後は本当に目立たないと、本当自分のね、本当ね、持てる力をアピールしないとやっぱり目に留まりません。最後の最後ね、やっぱり最初はディフェンシブで、ディフェンシブにプレーして、まあいい選手だなって印象付けはすごい大事だと思うんだけど、じゃあそのね、最後に残る時にはじゃあ自分のストロングポイントっていうのをどんどんやっぱ出していかないと、やっぱね、セレクションね、見てるね、人たち審査員には伝わりません。いいですか。じゃあこの1ポイントね、超目立つね、超目立つことやりましょうよ。いいですか。でだけど、じゃあ目立ち方ね、まあ自分の目立ち方、僕が当時セレクションでやった目立ち方一つ教えます。 How to、 どうしたかなって思う、どのようにしてかって、僕の場合はもう点取りまくったね、点取りに行ったね、そういうタイプじゃなかったんですけど、全然ストライカーでも何でもないよけど、僕の場合はコーナーキックからの、セットプレーか、それでヘディングで決めてから、あっって多分自分の中で一瞬思った、この形しかないなと思って、ね、自分が目立つ方法をもう点取りまくるしかないなって三原少年考えました、ね、そのヘディングで決めたコンセプトプレーの1点からもうポジションガンガン前目に行って点を取りました。いいですか。でもうそのことだけに集中した。そしたらやっぱり何点も決めた。最後の試験はミニゲームじゃなくてちょっと少年用のね、サイズでゲームやったんだけど、2分の1コートってよく言ってたんだよね、僕らは2分の1コートで、少年用のゴール立ててゲームしたんだけど、もう点取りまくった。ヘディングから決めて、左足も決めて、こぼれ球を仕込んでとか、その時ね思ったのが、柄じゃなかったんだけど、けどそういう目立つことって何っていうことで、やっぱり自分は考えて、点を取るっていうことに、もう全神経注いだよね。最終試験受かったんだけど、その試験受かった、なんていうかな、方法だと思いますね。やっぱ超目立ったと思う。なんだあれのストライカーみたいな、ね、全然ストライカーじゃない、ね、まあこれが、超目立つそのやり方あるっていうね。で一つ言ったんだけど、まあ点を取る、これも、まあ、一つの目立ち方なんです。いいですか？目立ち方って他にもある。中盤の人ね、もしかしたら中盤の人で、運動量。まあ、めちゃくちゃ走って、ボールを奪いまくる。ね。まあ、イメージ的にはもうさ、みんなエンゴロ・カンテ、カンテ選手、チェルシーで。ね、もう本当守備的なプレイヤーで、もうどんな攻撃の目を尽くす。まあ、そういう目立ち方もあるよね。本当に守備でもうボールに対してもアタックしまくってしっかり奪う、ね、まあ点を取るにも全然引きを取らない目立ち方、ね、これあると思いますよ、ね、他にはミスが少ないプレーを挙げてみようか、まあ、あとは、まあ、パスでどんどんリズムを作っていく、ね、例えばボールどんどん、ま、もらって、どんどんさばく、でどんどん攻撃チャレンジするっていうのは、まあ、バルセロナの選手がね、昔言ったチャビとかニエスタとかね、まあ、そういうタイプでも全然試合の中ではミスを少なくて、プレーをつな、ぐっていうね、セレクションの中で目立つ、方法の一つだと思うし、まだまだやっぱあると思うよ、一人一人やっぱ目立ち方っていうのはね。じゃあ何を選択して自分にとって何が当時合ってたのかっていうのを、やっぱりそれを選ぶっていうのはすごい大事ね。僕の場合は、とにかく点を取る、こんなミスが少ないプレーっていうのは常にできてなかったからね、正直言うとね。じゃあ僕がもしこの選択をプレーしてたら多分間違ってました、多分落ちてました絶対ね。運動量そこまである選手はなかったですね。多分がむしゃらにボールを追って、守備も、まあまあ強かった方です。だけど多分運動量ないから多分バテて終わってましたね。けど僕点取れ、ちょっと背でかかったしね、点取ることやっぱなんかできたね、その
一瞬で思った。コーナーキックで、あ、これ点取れるな、どんどん。で、やっぱり自分が選択したことっていうのは、やっぱ超目立つことにつながったと思います。ね。いい？だから、まあ目立ち方って他にも全然もうあるからね。全然こう、いっぱいあるから。自分に合った目立ち方ね。いかにその短い局面で判断できるか。いい？やっぱり考えることも大事だよね。そしたらね、やっぱりこの超目立つには考えることすごい大事だと思います。で、何もなくセレクションでね、全力でプレーして、あ、受かんなかったっていうのはやっぱり多いパターンだと思うね。何が足りないかというと、やっぱりその状況に合ったプレーをやっぱり自分ができるかどうかね。自分がこうやって超目立つためには、自分の合ったやり方、目立ち方っていうのを選択しているかどうかね。たまにはやっぱり自分がやってないプレーもやるべきなこともサッカーではよくありますね。まあ自分のやりたいことを通してその実力が、何通用しなくて、じゃあ次のセレクションでまた頑張ろうかっていうのでもいいけどね、まあ本当に受かりたい最終試験の時はやっぱり超目立つことが大事けど、超目立つにはやっぱり自分の合ったことっていうのを探せないと超目立てないよっていうことです。いいですかね。本当にだから難しいと思う、セレクション。こういうことをやれば可能性はあるしね、まあ正直言うと、まあ、僕もね、この受かったんだけど、やっぱりこれって僕の中ではね、なかなかできないことだったからね、やっぱり入って苦労したっていう場面はすごいあったんだけど、けどその超目立つ、その1回きりで超目立つ、自分のね良さをすごい出すっていうのはどこのプレーかなっていう選択では全然迷う、誤りではなかったなと思うしね、まあセレクションで瞬時に考えられた自分は他の選手たちもとよりも少し違った考え方ができたから良かったかなって思いますね。だからみんなもね、ただ単に試合セレクションに臨んで、ただ自分のプレーを出すんじゃなくて、いろんなことを考えながら、何行動できる選手になってください、ね、それがやっぱりそのセレクションで受かるためのやっぱ秘策だと思うし、臨機応変にこれめちゃくちゃ大事。僕は後にね、ベルリーのジュニア入ってよくこの方が聞いたんだけど、臨機応変にプレーできる選手は必ずね、いろんな競争にも、打ち勝つってことができると思う、ね、それができない選手はやっぱ当然やっぱりセレクションでもやっぱそのね、自分のね、掴みたいところっていうのは、掴み取れないと思います。いいですかね、じゃあこの臨機応変にプレーする超目立つ、じゃあその How to どうしたらできる、で自分に合った目立ち方っていうのをまあ選択することが、少なからずそのセレクションでね、勝ち取るっていうことが、できる要素だと僕は思ってるからね。これはもう実体験、本当に自分が体験した中で感じたこと、こういうことをね感じました。で、みんなもね、セレクションってねどうやったら受かるのとか、ただキックが良ければ受かるのとかね、そういういろんな意見あると思うんだけど、そういうわけではない、正直言うとね。やっぱ目立ち方とかあるし、じゃあその後の目立ち方、いろんな細かいことがあるから、まあ一人一人ね自分の良さ分析してみてください。でその場でもやっぱ違うと思う、雰囲気がね。要は自分があらかじめ用意したものが通用しないこともあるしね。じゃあそしたら臨機応変にもう対応しようよね。違うことを瞬時に探そう。運動量、体力維持なんだったらもうこれで勝負してるんじゃないね、目立ち方としてはね。だからこういうことを次に変えれること、例えば自分が思った以上なことがあった時にうまく対応できる選手っていうのがやっぱりセレクションで受かる選手だと思うんで、みんなもね、こういうことを気をつけながらまずはセレクションで受かってそのステージに立つっていうことは結構大事なことだ、すっごい大事なことだと思うから、みんな頑張ってセレクション受かってみよう。ご視聴ありがとうございます。この動画を気に入ってくれたら、チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。